よーし、やっていこう。じゃあまず一つ目のお便り。リン様はかっこいいキャラクター像を目指しているのに、ロリやポンコツネタが可愛くてそっちのいじりに執着してしまい、今までリン様を傷つける言い方をしてしまったのではないかと不安になっています。昨日の裏話配信を見てからずっとそのことが気がかりになっていて、今の悩みです。ミスをしてしまった自分のことをバカとか恥さらしとか評価していたけど、とっさの返しがうまくて地頭がいいと感じるし、その時の反応がめちゃくちゃ可愛くてギャップにやられています。そんな可愛いリンちゃんが歌になると雰囲気が一気に変わって、リン様になるオンオフの切り替えがすごい好きです。聞くだけでフェスに参加してるみたいに盛り上がられて最高です。なのでそのままを貫いてもいいと個人的に思うし、リスナーどもに弱い部分を見せてくれるのだって嬉しいけど、自分が思う理想像とラフなスタイルの自分と周りに求められている像が違ってると、どう振る舞えばいいかわからなくなることがありますよね。ちょうどいい一致点を見つけてたらいいなと思います。でもリスナーのことを思っていろいろ悩んでくれてるのが、もうその時点で努力家なところがかっこいいよ。いつもリン様の配信も楽しませてもらってるし、昨日の歌謡祭もめちゃくちゃ楽しくて、リン様本当にナナシンクに来てくれてありがとう、そんで生まれてきてくれてありがとうって心から思いました。レシート長文すいませんいや、ありがとう、そんなこと言ってくれてすげえ嬉しい。いや、なんか昨日の配信があって、今日だからこのマシュマロからちょっと読ませていただくんですけど、なんか最初のリン様はかっこいいキャラクター像を目指しているのに、ロリやポンコツネタが可愛くてそっちのいじりに執着してしまい、今までリン様を傷つける言い方をしてしまったのではないかと不安になっていますっていうところなんだけど、いや僕一切傷ついてないいや、なんか逆に本当に逆の話なんだよね。全くこのお便りをくれた人間が言ってることと逆で、僕はそのロリだったりとかポンコツっていうところが本当の自分に近くて、なんだろう、正直この声になるときは作ってる、声を作ってるけど、いや、なんかそのロリの時の性格が割と本当の自分に近くて、なんかそのポンコツ、まあ自分で自分のことポンコツっていうのはなんか嫌なんだけど、その抜けてるところも正直僕あるって自負してるし、なんかこうなんなんだよそれみたいな感じの時って、なんか自分の感情をむき出してるから、なんかそれが本当の自分なんだよね。だからそこを、だってそうじゃん、本当の自分をいじられてもさ別に何も傷つかないしさ、そうじゃないことに対していじられたらさ、そうじゃないんだよなってなる気持ちはあるけどさ、本当の自分だって思ってたら全然傷つかないし、それはね全然本当にいいの。なんか昨日話したかったことは、なんつったらいいんだろう、その自分の中でかっこいい龍ヶ崎凛を目指しすぎてしんどくなっちゃったよっていう、その本来の自分じゃないっていうか、作りすぎた自分で配信をしてしまってたりとかしたからしんどかったっていう話だから、逆にそのロリだったりとかポンコツだなリン様はっていうのを言ってくれるっていうことは、逆に自分の本当の性格を分かってくれてるんだみたいな、だから逆に嬉しい。だからね、全然そこをいじっちゃダメなところなのかなみたいな感じで思わなくていいというか、逆にいじってもらった方がありがてえなってなんか本当の自分を認められてる感じがするから、それがそれでいいなってそう思ってる。だからまあ昨日も話したように、かっこいいってみんなが勝手に思ってくれるところは、勝手にこうかっこいいって思ってくれるだろうみたいな、そんな自分を着飾らなくていいなっていうことが昨日で分かったから、そう、そういうことだから、その僕素の自分がさ本当になんかふにゃっとしてるからさ、なんかやっぱ無理なんだよねかっこよく見せようみたいなのが無理なんだよな。歌ってるリン様かっこいいからトイレとか字とか言わないとかっていうのが嫌という感じ。ちょっとそれどういう意味だろう、歌ってるリン様がかっこいいからトイレとか字とか言わない。いや確かに僕は歌が好きだし、
その声質的にもかっこいい歌を歌いたいっていうのもあるし、好みがかっこいい歌が好きっていうのもあるんだけど、なんかそういう歌を歌ってる時にかっこいいって思うか思わないかって自分じゃなくて相手じゃないっていうところであって、なんか自分がこれかっこいいだろうってやってるものほど寒くなるというかなんか狙ってやると寒くない？なんか見てると痛々しいというかさ、なんかそういう感覚が僕の中であったんだよね、ずっとデビューしてから。なんかこうかっこよく見せようとしすぎてなんかきめえなみたいななんか寒いなみたいなのがなんか自分の中であったから、ちょっと痛々しいな自分みたいな。いやだからなんか普通にありのままの自然体でいいよって決めただけだから、そうそうそう、キャスの作ったイケボ感なんかハネルちゃんがイケボの男嫌いとかっていう感覚と一緒かもしんない。僕もなんか子猫ちゃんたちみたいな感じはめっちゃ嫌いだから、そういうのが嫌いって言ってるのと一緒かもしんない。そういうなんか作ったものってなんか寒く感じるみたいなっていうところだから、全然なんかこれを悩みにしてほしくないというか、人間には全然いじることが悪くないよっていう話かな。では次いきます